ちは。僕は一心寺33観音第6番観音の八重子だよ。八重ちゃんって呼んでね。まずは僕の自己紹介をしようかな。僕の力は春風精霊。春といえば新学期や新生活、新社会人とか、たくさんの人がそれぞれの立場で新しいスタートを切るとっても大切な季節だけど、初めてっていうのは何をする時でも緊張しちゃうよね。もちろんワクワクすることもたくさんあると思うけど、同じくらいわからないことも多くて不安で憂鬱になることがあると思うんだ。でも大丈夫、君がそんな不安に負けずに自信を持って最高のスタートを切ることができるように僕の力でサポートしてあげる。僕はいつでも君の支えになるように頑張るから、無理をしないようにマイペースで頑張ってね。応援してるよ。そしてそんな君が新しい人生の中でどんな風に成長していくのか想像するとワクワクだね。そういえば僕がいる一心寺には僕が大好きな八重桜がたくさん植えてあるんだ。ちなみに八重桜っていうのは6万以上の花びらがつく桜の総称で、特定の桜のことじゃないからね。要するに花びらたくさんついてる桜は全部八重桜なんだよ。そんな花びらが多い八重桜が一心寺の広い境内に10種類以上、700本くらいあるから見応え十分。一心寺で吹く春の風に僕のことを少しでも感じてくれると嬉しいな。じゃあ待ってるから必ず会いに来てね。バイバイ。